ショコラ。4月からアメーバ TV のカウントを見て、ツイッターの写真が消えたわ。じゃあ大花火くれ、大花火、大花火10発ぐらいちょうだい。花火20発か大花火10発ぐらいちょうだい。マジで。マンラーズ美味しいで。っていうか貴重品置いたまま2人でトイレ行くか。めちゃくちゃしようなこと。全部あれやったら長いテーブルやったら、ね、あ、そうなの、こういうテーブルに変わってる、うん、花火くれ、花火12時回ってるから花火くれ。で、結局部長山田はどうなった？部長山田はどうなった？売名は成功したのか、部長山田は。十分やってなって、まあ100ぐらい持ってたからな、まあ十分やったんちゃう。普段3とか4とかじゃないよ。いや、もうだってもう最近頑張ってやったから、普段でも2、30は最低でもあったし、50前後はあったから、まあまあ、うん、ていうか俺の枠はこれいつだった、これ伸びんね、お前ら、お前らよ、お前らいつになって伸びんだよ。どうなった、君らは閲覧に30にしてくれんの。いつまで俺こんな目に遭わされんの、しんどいねんけど。アイテムがポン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 飛んで、ね、お金使いまくって、おいしいもん食うてね、好き勝手して、で偉そうにしとったらいいだけなんだろう。ちょっとそういう配信やらせる。そういえばテマちゃんとドレにドレさんに撮った時ってすごい神回やったよな、今思えば。ドレさんに会いに行ったら団長がいて、その後ユイガが撮ってくるっていう、すごい神回に俺らおったよな、なぜか。あれを売名に使わなかったのはすごい俺ら的にはミスよね。二人ともめっちゃあれで何売名できたのに、ユイガが来るなんてまさかのまさかやった。YouTube 残ってない。残ってない。で俺配信しなかったの。うん、勝手にどれの配信に乗っかって入りに行っただけやった。おい、喜べ、風船が当たったぞ。1個とかやめてな、風船。風船1個とかあかんで。運営の取り分になるだけから、当たっても回収されるだけで終わりやから、何の意味もないからやめろよ、1個だけとか。風船は置いといて、まとめて投げるとき用に。俺今30個溜まってるから、風船。あかんかったな、風船。ん？私もあかんかったな。せやねん。だがあげない、そうそう、持っといて、まだ最近外ればっかり、マジか。たまに花火とかも当たったのにな、昔は。しかも今ビギナーやってるとめっちゃ少なかった。